2の土砂災害注意報が出ています。日中の予想最高気温はこのためは23度の見込みです。今朝は雨通りです。なので昼前まで時々により夕方から雷を伴い激しく降るでしょう。波浪、雷、大雨の注意報が出ています。日中の予想最高気温は米子が28度、仙台27度の予報です。以上、ラッキー FM 天気予報でした。さあ、メッセージご紹介しましょう。こちらからです。あなたの楽天家父さんさんです。メッセージありがとうございます。
ただきます。おい、みーちゃん。どうぞ。うん。おい、みーちゃん。卵食べてみて。飲むじゃん、水。水飲む。あ、入ってないのか。あ、お肉ある。
みーちゃんにはちょっと同じだな。世界中で大人気だから。一応みーちゃん3つ見たらいい。気になる。喉痛いのか。同じ菌だとすると喉も痛いし鼻悪くなるし。喉痛いのか。同じ菌だとすると喉も痛いし鼻も詰まってるし。あゆじゃん。すごっ。歯が生えてる。いただきます。
なんだでも食べてみてまだやばいないよ。美味しい？羽食べてない？何の羽？